没ネタ。卓上醤油差しを手に持ったまま異世界転移した結果。ある朝、佐藤喜太郎はいつものように目玉焼きに醤油をかけようと、卓上醤油差しを手に取った。すると突然、まばゆい光が彼の体を包み、その明るさに目がくらんで彼は思わず目をつぶった。そして彼が再び目を開くと、そこには中世ヨーロッパのような街並みが広がっていた。ここはどこだ？一晩の醤油差しを手に持ったまま、佐藤は辺りを見回した。通り沿いには赤い三角屋根の建物が立ち並び、金髪壁眼のコーカソイドに加えて亜人や獣人、ドワーフのような異形の者たちが行き交っている。佐藤があまりにもファンタジーじみた光景に唖然としていると、兄ちゃん何してんの？後ろから声をかける者があった。佐藤が後ろを振り向くと、そこには筋肉隆々の屈強な男が立っていた。剣士なのか、彼はエクスカリバーのような大きな剣を携えていた。いや、はじめ佐藤は状況をつかみかねていたが、そのうち一つの結論を導き出した。このところ徹夜続きだったからな。長年の社畜生活でとうとう頭がいかれたが。目の前で繰り広げられているファンタジーよりも、今開発しているプログラムのデバッグのことが頭に思い浮かんできて、彼は醤油差しをぎゅっと固く握りしめた。どうしたんだ？剣士の男は神妙な顔で佐藤に再び話しかけてきた。お前ひょっとして転移者がたまに来るんだよな。この幻覚消える気配がないな。はい、多分。佐藤は曖昧な返事をした。するとその剣士の男は胸を叩いて、よしよし、この町のことは俺に任しとけ。いろいろ案内してやるよ。そう言って微笑んだ。夢にしちゃリアルだよな。まあそのうち目が覚めるだろう。睡眠も大事かと諦めた佐藤は、男のチュートリアルに付き合ってやることにした。ところで、手に持ってるその黒い液体は何だ？インクか？男は首をかしげた。これには佐藤も苦笑した。その剣士の男はジャンと名乗った。ジャンは佐藤を町の近くにある草むらに連れて行った。いいか、まずスライムを倒してレベルを上げるんだ。バーディングソード！ジャンはそう叫びながら、彼の身長ほどもある大きな剣を振り回した。すると、その辺の草に混じっていたスライムたちが次々と切断されていった。はは、どうだ、すげえだろ！ジャンは歯をむき出しにして得意げに笑った。しかしこの時、なぜか佐藤は切断されたスライムを見てこんなことを思った。これなんかお刺身っぽいな。確かに、バラバラに切断されたスライムは透明なイカのようにも見える。そして佐藤は今、ちょうど醤油差しを持っていた。ものは試しだ。佐藤はまだ火が消えていないスライムの肉片に醤油をドボドボとかけ始めた。おい、お前何やってんだ？ジャンが話しかけるも、佐藤は適当にその辺で拾った小枝2本を端代わりにスライムを突き出した。いや、食えるかと思って。生でスライムを食う奴がいるか？やめとけやめとけ。さすがに呆れたのか、ジャンは佐藤をたしなめた。しかし、佐藤は本当に食べる気満々であった。さすがに生は衛生的な問題があるか。佐藤も異世界転移初日から食中毒は嫌だった。ジャンさん、ちょっとこれに火をつけてくれませんか？何言ってんだ？いいから。佐藤に言われるまま、ジャンは醤油のかかったスライムの肉片にもう一度火をつけた。すると火が入ったことで醤油が香り、スライムからイカ焼きを思わせるいい匂いがしだした。この虫の絞り汁みたいなやつ、思ってたよりいい匂いだな。ジャンが見守る中、佐藤は焼けたスライムを頬張った。うまい！マジか！とにかく食べてみてください。はじめ半信半疑だったジャンも、スライムを噛み締めるうちに納得したような顔になった。塩味のものは食べたことあるけど、こういうのは初めてだ。これなんて言うんだ？醤油です。日本で一般的に使われているソースですよ。へえ。こうして二人はスライムの醤油焼きを堪能した。そして佐藤喜太郎は典型を得た。ひょっとしてこれ、売れるんじゃないか。異世界醤油、醸造の無制限。